台風10号の接近に伴い、ヤマト運輸と佐川急便は、航空機や鉄道の遅延、交通規制などにより、荷物の配送に遅れが生じる可能性があると発表しました。対象は日本全国発着の荷物としています。また、日本郵便も台風の影響が予想される地域で、明日以降、郵便局の窓口や配達などの業務を休止したり、全国的に郵便物などの配達が遅れたりする可能性があるとしています。